削った土を袋に入れて、その上に測定器を置きました。音聞こえますか？削った土のから出てくる測定した音です。数値は 6.391 です。光の関係でちょっと見えにくいと思いますが、削り取った土の数値が 6.391 マイクロシーベルトです。